こんにちは。ということで、前回は、ヨルシカのね、春のミュージックビデオの、まあちょっと猫背的解釈の動画を投稿させていただきまして、ありがたいことに結構再生していただいて、本当にありがとうございます。今回もね、ヨルシカのお話していこうかしらと思うんですけれども、ヨルシカと雨というテーマでね、今日はお話ししていこうかなと思います。ヨルシカのイメージで雨っていうのついてきますかね。まあ雨とカプチーノとかね、雨ハルルとか。意外とね、雨の要素が多いんですよね。ぜひ最後まで見ててください。もしね、なんか、いや猫背こうなんじゃないか、ああなんじゃないかって思ったことあったら、下のコメント欄にね、たくさんね、よしよっしゃーっつってお願いします。はい、つうことでね、まず雨っていうワードが出てくる楽曲についてね、まとめてみました。左右も少しでいいんだ、今日の小雨が止むための太陽、ブレーメン、ただうねる雨音でグルーヴ、ミュージックビデオも雨でしたね。月光浴、春の海を二人歩いた、月の束が氷雨みたいだ、夏の肖像、寂しい雨上がり、花を見つけて、涙拭けば雨のように、少しだけ歩こうか、雨の降る間に、さみだれが花火のように、涙拭けば雨模様に、又三郎、それじゃもっとひどい雨を、嘘つき、雨が降った花が散った、夜行、昨夜雨模様ゆうゆうゆう、思想犯、言葉の雨に打たれ、雨とカプチーノ、たゆたうように雨流れ、雨晴るる、やっと雨が降ったんだ、やっと雨が上がったんだ、心に穴が開いた、降る雨だけぬるいと思った、6月は雨上がりの街を描く、窓映る街の群青、雨どいを伝うさつき雨、深い雨の匂いきっと忘れるだけ損だから、冬眠、雨の上がる校庭で昨日の花火を思い出した、あの夏に咲け、雨の街路脇、君は立っていた、片手には赤いカトレア。そして春ですね、今少し雨の匂いがした、泣いて雨のせいといった感じでですね、なんと雨というワードが入っていた楽曲に関しまして、猫背調べですけれども、抜けていたらごめんなさい、全部で16曲ありました。これかなり多いです。では逆に、空が晴れる、晴れというワードが入っている曲、こちらもまとめてみました。夏の肖像、去ればパッと晴れる陽気、春泥棒、晴れり今春吹雪、夜行、晴れる腹、ノーチラス、晴れたら外に出よう、ただ君に晴れ、追いつけないただ君に晴れ、カトレア、空が曇るから何かが晴れないようでさ、ということでですね、猫背調べだと春合わせて全部6曲と、雨が入る楽曲が16曲に対して、晴れとかそれに近いニュアンスの言葉が入った楽曲が6曲しかないと、10曲も違うんですよね。これ面白いですよね。ヨルシカ的にはやっぱりその雨の情景とかを大切にしているんじゃないかって感じはしてきますよね。ミュージックビデオもね、思いつく限り結構雨の情景多いんですよね。雨が出てくる楽曲の歌詞をもうちょっと深く見ていくと、記憶にまつわる、思い出とか記憶にまつわる歌詞が多いような印象でした。例えば夏の肖像で言うと、雨とかが関連するワードの後に、忘れることが苦しい、それも正しいのでしょうっていうね、こう記憶にまつわる、忘れるっていうワードがね出てくるわけです。もうちょっといきますか。6月は雨上がりの街を描くでもそうです。深い雨の匂いきっと忘れるだけ損だから、忘れるっていうワードが入ってきました。冬眠です。雨の上がる校庭で昨日の花火を思い出した、これもね、こう記憶が蘇る、そういう表現ですね。思い出した、記憶にまつわる歌詞になってます。大発見なんとなくね、そんな感じがしてきますね。ヨルシカと雨っていうのを調べてる中で、もうちょっと雨について掘り下げたいなと思った時に、雨の日は記憶に残りやすいっていうのが出てきたんですよ。天気が悪い方が記憶力が高まる、だからそういうね、論文みたいなのが出てるみたいです。ざっとね、この記事読ませていただきます。このリンクね、概要欄に貼っておきます。はいはいはい、まあ、ジョセフ・フォーガスさんなんですかね。はいはいはい、悪天候で暗い気持ちになると記憶力が高まると予想していたが、その通りの結果が得られたとフォーガス氏は語ると。これなんか他にもいろいろ記事書いてる人がいて、
雨のこう匂いとかっていうのがちっちゃい頃からこう感じているものとして五感に残るものとしてあるから、それが記憶と結びつきやすいんじゃないかとか、まあ、いろんなねこう説があるみたいですよ。ということでね、僕なりにヨルシカと雨をまとめていきたいと思うんですが、まあ、まずエイミーとエルマの出会いといったヨルシカに出てきた登場人物の象徴的な場面には雨が多いんじゃないかと。雨と記憶、そして雨は記憶に残りやすい。ヨルシカの過去の登場人物の場面っていうのがすごく記憶に刻まれていると。先日発表された春ですけれども、これからね晴れることを願う曲ということで、ヨルシカの登場人物たちもね雨の状況から晴れに変わることも考えられそうです。そうなってくると雨が晴れるっていうのは過去の記憶とか思い出っていうのがなくなることなのかもしれません。となると春ってめっちゃ悲しい曲だなーなんて途端に思えてきますね。春泥棒でもね春じまいなんて言葉がありました。もちろん季節の春というところでかかってるとは思うんですが、これがね晴れるの意味も入っていたとしたら春じまい、晴れてきれいさっぱり終わりなんて意味になるのかもしれません。雨晴れるではね、やっと雨が降ったとやっと雨が上がったの2つの歌詞があります。1番ではやっと雨が降ったんだというところから始まっていって、全部君だ全部君だとエルマからエイミーに対しての気持ちがこう溢れているような歌詞になっているんですが、2番になるとねやっと雨が上がったんだから始まりまして、消えろ全部消えろとこうなっていくと、雨が上がったってすごくポジティブなニュアンスのはずなのに、消えろ消えろ全部消えろ、声も言葉も愛の歌もとなってるわけですよ。めちゃくちゃ切ないっすね本当にね。ということでね、猫背なりにヨルシカと雨っていうお話をしてみました。まあこれが合ってる合ってないかはさておき、まあこうやって考えられる作品があるっていうのはすごく楽しいことですね。最後にね、もう一曲だけ紹介したいと思います。ヒッチコックです。雨の匂いに懐かしくなるのはなんでなんでしょうか。はい、なんでなんでしょうか。ヨルシカと雨でした。朝日。